この角度。おはよう。ローテッドからこんにちは。ここは旦那の服ばっかだけど。OK。寒いね今日も。バッグどれ持ってこうかな。ほら今日全体的に白いからさ、白じゃないんだよね。ね。穴開けて上目にしたいのよ。ね、これさ下すぎるんて。わかる？低くない？これ。もうちょっとさここら辺とかにあってほしいんだけど。低めなんだよね。ちょっと鏡汚いじゃん。もうやだ。はい。私は今日何をしているでしょうか。今日は月曜日だよ。今週さちょっと小テストがあるんだよ、歴史の。だからそれの勉強ももちろんしなきゃいけないんですけど、土日に美容系の予約を入れられないのね。子供がいるし、送り迎えとかそれこそやらなきゃいけないこととかいっぱいあって、週末にその自分のなんかヘアサロン行ったりとかネイル行ったりとかそういうことできないから、平日にも食い込ませてるんだけどね。でそう、今日はもう子供たちは学校、平日なんだけど今日ね子供たち学校行ってて、私はヘアサロンに行くので、2時間だけかかりますよって言われてるから、まあそうね、あんま忙しくない時間までに帰ってこれるはずなんだけど、もちろんそのテストの勉強もしないといけないから、ちょっとまあバタついてる感じなんだけども、そうです、ヘアサロンに行こうと思います今日は。はい、私が持っているバッグはこれ、What's in my bag する？なんかさ、結局 Vlog とか撮っても朝さこうやって始めて、でお昼まで行って、でお昼過ぎてちょっとぐらい経つともう子供たちが入ってくるから、そうすると私も Vlog 撮ってないからね、その後になると。だから結構内容がさ盛り上がんないじゃないだからワッツ今バッグやるかなみたいな。まずですね、入っているのがこれ。これは私のアメリカの携帯です。アメリカの番号をまだキープしてて、これと、あと今撮ってるのが私の今日本で使っている携帯なんだけど、2つ持ちです、私は。で、さ、もう今の時代さ、何でもかんでも携帯の番号で登録するでしょ。銀行のもそうだし、何でもかんでも。だからアメリカで登録してきたものが全てこうスイッチするのがめんどくさかったりとかね、なんかさ相性番号をチェックするためになんかショートメールを送りましたとか、そういう系もあるじゃない。そうするとさ、もうめんどくさいから全部ね、だからもう番号をそのまま今キープしてます。あとこれはハンカチです。これもバンダナついてるけどね、ハンカチ。あと財布、これはずっと昔から使っているジバンチの財布です。で、あとこれはなんかサングラスじゃん。これ全然すげえ安いやつ、チープなやつね。
いや、これはイヤポッドと呼ばれる、まあ、フェイクなやつだけど、まあ、全然使えるアマゾンで買いました。何のブランドかわからないけど安く買ったけど全然使える iPod とこのバンデイド、バンデイドはね飛び出してきてたんだけどさ、私いつもバンデイドは財布の中に入れてます。何個もすっごい役立つ。これおすすめ、特にお母さんたち、まあ、若い子でもそうだけど靴ずれするとかさあるけどさ、若い子だと子供ねいる人はさ、もうさバンデイドって本当に素晴らしいもので、なんか本当にちょびっとの傷、子供がつけ、子供が例えば切ったとかさ、ちょびっとの傷あるじゃん、もう全然なんか血がチュッて出てきたような傷するじゃない、ああいうの見るだけで子供ってうわーみたいな、キャー違うみたいな感じになるわけで、その時に大丈夫大丈夫大丈夫、バンドエイドがあるからねつけてあげるって言うと、もうそこで、あ、よかった、バンドエイドのおかげで俺は生き延びれるみたいなさ、そういう気持ちになるの。だからバンドエイドってなんかなんていうのかな、この傷ができたから血を止めてとかさ、バイ菌を入らないようにとか、そういう仕事ではないんだよね。子供で言うとなんか結構この心の部分をサポートするためにこう物を使うみたいな、まあ、それがバンデイドなんだけど、だからすごいいいね、あの武器なんですよ。だからすっげえさ、あのもったいない使い方とかするんだけど、だからすげえ減りが早いんだけど、そういうバンデイドは。だからまあいっぱいバンデイドはあのお財布に入れてる。 OK。 あと、あ、これはねポーチ、これ私がでも小学校からの親友がね手作りで作ってくれて、私に手作りで作ってくれたのか、自分で作ってて作ったやつを私にくれたのか、手作りだよって言ってくれたんだけど、そう、これはねずっと使ってんので、この中に入ってんのはマリオのリップライナー、これね今日使っているわね、使っている色はスパイスとチャイ、スパイスとチャイと、あとこれはシャーロット・トゥーベリーのカバースターだと思う、カバースターっていうから、前回のさメイクのビデオ撮った時これ使ったっけ、多分違うコンボだったと思うんだけど、そうです、カバースターで、グロスがこれフェンティのね、フェンティビューティーのやつ、グロスボンブっていうやつです。ちょっと色ついてるね。そうで、あとこのイオスっていうブランドのオーガニックの、リップバームが入ってる感じ。いつもこのリップ系だけはあの持ち歩きます、出かけるときは。お肌のこうお直しとかは持ち歩かないかな、リップだけっていう感じじゃん。で、あとね本を持っていきます。これ今読んでる本がね、ファクトフルネスっていう本なんだけど、はじめさこれ読み始めたときに結局なんていうのかな、ものすごくデータを元にして話している内容なのね。だから私数字強くないからさ、なんか難しいなと思ってたのね初めは。でもまあ雰囲気で全体的にまあ読んでみようと思って読んでて、したら結構だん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 分かってくることとかあってさ、まあ、多分2回ぐらい全体的に読んだ方がいい。てか私は毎回そうなんだけど、本は初め雰囲気でバーって全部読んで、で、まあ、ちょっと分かった感じになるじゃん。だけど結局全体的にはまだ分かってないから、もう一回もう何回ぐらいか読んだ方が私は理解するんだけど、そう、これはねまだ1回目なんだよ。でさ、ここまで読んでんのね、ここまで。だからあと残りこれだけ残ってるんだけど、そう、すごいいい話。全体的にこう世間的になんとかだよねって言われてるようなことが本当はそうじゃないんだよ。じゃあこのグラフを見せて説明しますみたいな感じでこうブレイクダウンして話してくれるわけで、例えばね、ほら、取得の低い国っていうのはさ、女性が子供をたくさん産むっていう習慣があるっていうのがみんな結構平均的にみんなのさ頭の中だとさ、まあ、テレビでもそういうこと言ってたりとかするんだけど、言うじゃんね、で子供をたくさん産んでみたいな感じ言うじゃん。で、でも本当はそれって昔はそうだったけど今は違うんだよっていうのとか、今は女性のその学力っていうのが伸びてきてて、で昔はさ女性とか中学生までしか勉強などできなかったんだけど、今の時代はみんな大学とかも行ってて、でそうするとさ、
高学歴になるからさ、いい仕事がもらえるじゃん。そうすると高収入になるじゃん。で、女性が高収入になるとどうなるかっていうと、そのお家のお金の基盤がこうちゃんとしっかりできてくるから、子供をたくさん産んで、で子供も一緒に働いて、でお金を稼ごうっていう考え方じゃなくて済むわけよね。で、あとその貧しい国だと、その子供がたくさん産むっていうことは、昔はね、その病気になる、なってすぐ亡くなっちゃうこととか、あと小さいうちにこう大きくなれないで亡くなっちゃうこととかが多かったから、もともとこの両親っていうのは子供を多めに作るっていうのを昔はしてたらしいの。なんで、それで子孫を残すとかさ、それでその農業を手伝わせるとかさ、そういう感じだったじゃんか。なんだけど、今はそのなんていうのかな、病気もなくなってきてるし、その小さい子たちが亡くなる病気っていうのも減ってきてるし、でその女性の収入が増えてるというかさ、女性が勉強できる機会が増えてるとかっていうんで、その子供をたくさん作るっていう人がさ減ってきてるっていう感じの話とかなんかそういうこととかいろいろ書いてある。宗教で子供をたくさん、宗教とかにも触れてるんだけど、宗教で子供をたくさん産むっていうのとかあるじゃんか。でそういうのってかもう今の時代は違うんだって。昔はそうだったかもしれないけど、だからその昔はそうだったからっていう刷り込んだ考え方を今でも持って物事を話すと、もう全然時代は違うんですよみたいなっていう感じな印象な本だな。だから結構なんか、そうなんだっていうことが結構たくさんあって、すごい好き。私本を読むときは子供が習い事してるときに読むようにしてて、子供の習い事ってさ、基本1時間あるのよね。でその中でずっとは読んでないよ。ちょっと読んで、で見て、読んで見て、手振って読んで見てみたいな感じなんだけど、1時間あるじゃん。で1時間ずっと見てるのはなんかこう飽きちゃうわけよね。で携帯触ってるほら親とかもいるんだけど、でもその時間があるんだったら本読んだ方がいいなと思って、で子供の習い事の時間に本読むようにしてるんだけど、私読むの遅いから進むのが遅いのね。だからさ、まあ、これも何ヶ月ぐらい読んでんだろう、結構2ヶ月ぐらい、2ヶ月ぐらい読み始めて、読むかかってるかな。そうなんだけど、これを読んでます。あとそうだね、習い事してる時とお風呂入る時と、あと寝る前か。寝る前はあんま読まないけど、まあ、お風呂入るとき、その習い事のとき基本読むようにしてて、あとこんぐらい残ってるって感じかな。だけどすごく勉強になる本です。おすすめ。おすすめです。はい。私は子供のとき全然本読むの好きではなかったし、読むタイプではなかったんだけど、大人になってから、お母さんになってから、勉強もっとしたくってね。で、本読むようになって、これはその中でも結構おすすめな本です。だからこれを持ってく。じゃん。で水入れて持ってって、で今ねちょっと時間あるから、なんかさ、私がねこの間あげたビログで、エステの、脱毛に行ったビデオほら出せたじゃん。でさ、結構コメントの方に経験談とか、あといろいろ書いてくれた人がいたんだけど、反応が多かったのが、エステじゃなくて医療の脱毛の方がコスパがいいって書いてる人がいたのね。でなんかさ、それで結構その医療系の関係のコメント書いてくれてる子結構いたんだけどね、私のねネイルやってるお姉ちゃんも言ってたんだけど、そう、もしこの脱毛、まあその VIO に関わらず、 VIO に関わらずどこの脱毛でもいいけどさ、これから脱毛するんだったら医療みたいだね。私はね、全然下調べをしないで行ったの。だから、私はあんまり、もしかしたらいい例じゃないのかもしれないんだけどね。まだ、1回しか行ってないし。なんだけど、その、私のさ、ネイルやってるお姉ちゃんも教えてくれたのが、なんか、やっぱりその、医療の方がお金はちょっとするけど、でも、全体的に考えて、やっぱコスパもいいし、早いし、効きもいいし、とか言ってたのね。で、あとなんて言ってたかな、なんかそのエステ業界はちょっと心配みたいな、なんかその倒産した会社とかがあるからちょっと心配ですよね、お金払っても返ってこないパターンとかありますからねって言ってて、でと思ってさ、私はその契約してからその彼女と話してて、そうなの知らなかったっていう感じだったから、
そうなんで脱毛興味ある方は、まあ、そっちの方がいいかもしれないね。あの調べてぜひ行ってみてくださいな。まあ、私はあのはい、これからももう私はお金払っちゃってるしさだからうんとうん、私が行ってるとこはエステなんだけどね。で行こうと思いますが、そんな感じかな。行きます。今日の私のファッションのポイントはソックスがピンクなんだよ。うるさいよね、ちょっと格好がうるさいよね今日ね。まあいいや、行くで。そうちょっとさ、私のそれ髪型なんだけどさ、まだ迷ってんのよね。ちょっとまだ迷ってんのよ。いやーどうしようかなって感じなんだよね。なんか切るの2センチは切りたいと思ってるんだけど、このボブのままでいくか、ウルフカットずっとしたくってさ、なんかウルフカットをするか悩んでんだよね。ダークブラウンでウルフカットか、このボブのままで真っ赤にするか、2つ悩んでるわけ。もう決めらんないのよ。これ寒いかな、このカット。めっちゃ髪の毛ついてる。ちょっと待って、おいおい、ちょっと待って、見慣れないぞ。ほら赤くしたの。手羽このさ、ネイプの部分の髪の毛剃り上げてて、まあ、伸ばしてるんだけどまだ長くないから、なんか今私がやりたいウルフカットをすると、何ちょっと足りない長さが、もうちょっとこう襟足の長めのなんかウルフね、可愛いからしたかったからさ、だから今回は見送って、ちょっとこう着地しやすい、まあ、同じ感じのヘアスタイルだけど
ちょっと傷んでるとこ切ってでカラーした感じです。急いで帰らなきゃいけない用事ができたからちょっと急いで帰っているんだ私今。そうなんです、急いで帰ってます。私が美容室で好きなのがめちゃくちゃ強い水圧で髪を洗ってくれること。なんか私もさアメリカでさ人の髪洗うことがあったからさ、このどれだけ水圧を強くして洗うことが怖いことかも分かるわけ。だって水しぶきが飛んじゃわないかなとかさ、その勢いでこうで手からわって離れちゃったりとか、なんかとりあえず何でもかんでも心配なことが多くって、あんまり強めにできないんだけど、でも強い水圧で洗ってくれるからこそ気持ちがいいじゃない。自分が家で洗う、自分で家でシャワー浴びてるみたいな感じでさ、もうその水圧があるから痒いのもなくなるし、あとすぐ流れるじゃないね、とかさこうすぐ水も流れてくし、だから時間もそんなにかからないんだよね、とかでさ、だから結構強めの水圧で洗ってくれる人は結構えーいって思うし、あともう一個なんかもちろんさ、その気使ってくれるとかね、膝掛けくれるとかさ、なんかクッションも膝の上に置いて、そうすると携帯がいじりやすいとか、そういうのも全部そうだけど、そのレベルじゃなくって私が言いたいのはその水圧と、あともう一個あって、まあ、これちょっとこの私が今喋ってたのとかずれるんだけど、あのもうさヘアサロン行くときってさチームワークだよね。まず時間通りに来るっていうのをお客側のなんていうの、守らなきゃいけないルールじゃん、ね、でその守られたからあのそのなんていうのかな、時間通りに始めて、でそのさ美容師はさ彼らのベストを尽くすことができるわけじゃない。なんかちょっと時間を押してさ来てさ、で美容師も急がなきゃっていうこのストレスの下でこうなんていうの、両お互いに良くないわけだってさ、だからなんかチームワークだなってすごい思うし、あと例えばよ、もしだよなんか顔に水がかかっちゃったとか言っても、なんか私は別に全然そんなんいいわけだって、かかるものじゃん水なんて。でその量にもよるよ、本当にさ顔洗うみたいにバッシャーってかけられたらそれは嫌だけど、でもパシャパシャ飛ぶぐらいだったら別にいいじゃん、まあ、それを OK として接客はしない方がいいと思うけど、こうアクシデントさこう、ね、かかるのとかはあることじゃんか。なんかそれとかもチームワークで、あ別に全然かかったぐらいならっていう人と、なんかかかったから化粧が取れちゃってメイクこれからなんか、デート行くのにもうみたいな感じでムスッとなるのとさ、だったらなんかまあお金払ってる、お金払ってるからっていうのもあるんだけど、そのお客さん側はそういう気持ちもあるんだけど、でもなんかそういうところも結構なんかなんていうのかな、だってさ長い時なんてさ、私美容室6時間いたことあるの、アメリカの美容室行った時にもうフルハイライトして全部の髪にハイライトしてカットしてカラーしてっ て6時間ぐらいいた子だったけど、それもさ6時間も一緒にその美容室を過ごすならさ、そこそこやっぱりリレーションシップが必要になってくると思わない？なんか全然さなんていうの、あなたは私の髪を切るだけの人で、髪をやるだけの人で、私はそれでお金払って雇ってるんだから精神で6時間は過ごせないわけじゃんか。だからさなんかそのなんかそこそこのそういうなんていうのかな、まあ、それぐらいいいよみたいな感じのさ、友達じゃないけどなんかそういう感じのスタンスでいないとどれもこれも絶対に気になっちゃうから、でもちろんそこにはお金が発生しているんだけどとか思ったりしたりしたり、そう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 とか思ったりしたりして、そういう話とかを美容師さんとしてきました。はい、楽しかったですよ。そう、私のね髪がね一番最後若かった時はね、まだ旦那と付き合ってた時だったと思うんだけど、なんかあのキーシャコールが流行ってさ、その時期キーシャコールっていうねシンガーがいるんだけど、彼女の歌が超流行って、で彼女が赤髪だったんだよね。だからそれを真似して赤くしたのを思い出したわ。なんか私が今回赤くしたのはね、なんかこの間その
韓国のドラマ見てた時に出てきた出てきた女優の方がめっちゃ綺麗でめっちゃ可愛くって、あ、なんか自分の髪の毛から生きやすいヘアスタイルだなみたいな感じで思ってさ、すごい可愛くってさ、だからちょっと赤いいかもとか思って温めました。赤はあれよね、抜ける色も楽しいからいいじゃない。これからだんだん、まあ、オレンジになるかピンクになるかって言って抜けていくじゃんか。それがそれはそれで楽しいよね。あと美容師さんと喋ってたのね、もう一個ね、大人になったらテンパいいね説。なんかさ、私の友達でもいたけどさ、子供の時、小学校の時とか中学校の時とか、特に中学校の時とかだよね、なんかさ、ストレートパーマが無駄に流行ってさ、なんか髪が全然ストレートの子とかでもストレートパーマかけたりとかしてて、も私もそうだったんだけど、なんかもうキンキンの矯正みたいなのが可愛いみたいな時期があって、なんかそんなしてる時期があったんだけど、なんかさ、その時期にこのもう自然にクセっ毛の子カーリーでさ可愛いんだよ。だけどその年のさ、そういう時期ってさ、その自分の髪の毛がクセっ毛だとね、なんかコンプレックスになっちゃって、でストレートアイロン毎日やったりとか、それこそパーマかけたりみたいなのがあったんだけど、今のこの大人になってからだとさ、その癖があるから可愛いヘアスタイルいっぱいあるじゃない。だから大人になったらクセっ毛いいな説っていう話をしてて、まあ、その私の髪切ってくれてる方がなんかクセっ毛っぽくって、それでそういう話になったんだけど、髪の毛って面白いよ。はい、ということで髪の毛は面白いですということで、今回も見ていただいてありがとうございました。絶対にライクしてね、これは絶対よ。そして私のビューアーさん 20% の人がサブスクライブしてないよ。どういうことよ。毎回何やって見てるのよ。 I am ホッピーってタイプしてんのかいな。ちゃんとサブスクライブしてや。するんでいろいろ変わってくるねん、こっちも。ね、今の時代は時間変わってくるねん。昔と違うねん。だから頼みますよ。サブスクライブしてや。ということで、今回も見ていただいてありがとうございました。みんながみんなサブスクライバーであるように。Thank you so much. Have a good night.Thank you for watching.See you later.Okay?Thank you.I love you. Bye.